これ元来た道戻ってきたらどうなるんだろう。さっきのアノマリーに吸い込まれるのかな。ぱっと見なんもないけど。なんもないね。歌っちゃうだけか。なんもないのかな、この辺は。そこに巨大なアノマリーがあるのはわかるんだけど、いかにも近づくなっていう感じだし、何も検知してないし。戻るか。ブラッドサッカー全然来るじゃん、この辺まだ。何も持ってないし、ビビるんだよ、急に来たら。やめてくれよ。毒ガスで巣穴をぶっ壊しただけで、全滅はできていないと。さっぱり。このスタッシュはまたどっか地盤沈下してるところにあるとか、そういうものではないよね。あれ、この辺前より、あ、汚染されてるね。スタッシュとマップに記録されているからには、なんかいいものがあるといいな。この辺だ。え？内側とか言わないよね。この辺？あった。あ、めっちゃ静かになった。外。スタッシュの中身を手に入れた。あ、なんかここめっちゃ静かで落ち着くわ。クリアスタッシュ。うん、これどう見てもプレイボー。ウクライナ版マキシム。高く売れるといいなあ。あと何拾った今。ミックスナッツ。はい。プロテインバー。飯を拾ったんかい。まあいいんだけど。タバコ。まあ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 、いいでしょう。さすがに初見じゃこんなところにスタッシュがあるなんてわかんないな。暗いな。あ、そういや、前に壊滅させたこの、ストーカーさんがいた。ん？人の声がしたよ。あ、仲間のバンディットかな。おろろ？待って。おう、どこ行く、どこ行くし。なっ、よっ、ブラッドサッカーもいる。あれ、来ない。セーブしよう。これ上にいる兵士は敵の可能性が非常に高い。もう一体ぐらいいたような。アイテムは後で見よう。喋り声がしたよな。死んだ。ニバロイ、アロジェスプリッチ。はい、仲間でした。если нужно что, спрашивай у главного。話しかければ大体怒られるっていうね。どうして。
兵士の死体そのまんま、あれアイテムがある。それとも今死んだやつかな。あれもらっちゃう。何これ、マット売っちゃう。顎と皮膚、いやここマジで暗いな。ライト消したら何も見えなくなるやつだ。さあさあ売っ払いに帰ろう。今何時だ、まだ9時か。まあ食料もね、スタッシュからあのプロテインバーとかぼちぼち手に入ったから、睡眠とって午前3時まで進めて、誰だったっけな、名前忘れちゃった、あの人と一緒に仕事をしてお金をまた稼いでもいいし。ネックなのは相変わらず荷物容量だな。これ不要なものを売ってもね、全然荷物持ち運べないんだわ。多分防具が前よりちょっと強力になって、かつ持ち運べるアイテムの量が増えてるとかではなくて、単に硬くなりましたってだけの防具だから、これが結構重量あるんだな。あ、 UPD のバッテリーが、あれこれって、あもう電力枯渇してたやつ、これ使うか。あー軍用バッテリーは全回復か。とは言ってもね、バッテリー消耗してることに気づかずに使い続けたらね、消滅するからね、アイテム。もう3割ぐらいになったら躊躇なくバッテリー使おうか。はい、ちょっともう荷物がやばい。あれ？Здравствуй, сталкер. Урод. Дима? こんな人いたっけ？なんか知ってることがあるなら、いろいろ聞いておこう。誰か金で雇ってくれるやつは知らねえと。変わったことはねえか。この駅にはいずれ行きたいんだけどね。あ、アイテム売買はできるんだ。なんか人によってはね、一部高値で、あでもこの人の方が高値で買い取ってくれるな。この辺でタートルズを見たことないか。はあ、フォークをしただけ。まあこのエリアの範疇ならちょっとこれはまだいけないな。汚染がひどくて、でここも汚染がひどくていけないし、ここは暑すぎるし、ここはなんだろう、ここもアノマリか。調査に行けるもんなら行ってみたい。あと今の装備で通用するのかわかんないけど、コツコツここのやつらをぶっ倒して情報を手に入れに行ってもいいし、ともかくアイテム整理。なんか前より人増えたな。なんか知ってることない？基本的に何も知らんのがこの人たち。ギター売ってるし、ブラッドサッカー系のアイテムは結構高値で売れるから、アドだ、汚染色は売ってまともな食べ物をもらうことにして、なんか今装備しちゃってるこの辺のモンスターの皮膚か皮かいらんから売るしょ。で枯渇したバッテリーさんももういらんし、バッテリーはこれで買い足すか。これも売ってあげる。これは絶対いらないでしょ。よし、喋り声がやかましいけど
物を一部売って、さあ買い足しだ。バッテリーパックは2つほど買っておこう。で、まあ、ライターはいいか。食べ物を買わせていただこう。あ、飲み物、飲み物が先だな。たっか。まあいいや。はい、武器はぶっ壊れるまで使う。で、現時点で今お腹を空かせてんのか。金が貯まればね、この人から情報をいろいろ聞くんだけど、あ、待ってよ、このアイアンフォレストアノマリーってここのことだったっけ。ここは行こうと思ってるから、別に1600ルーブルなら構わん。助かった兵士がいなかった。ポルターガイスト、ポルターガイスト、これはモンスターかな。待って、なんか迂回路みたいなことを教えてくれないかと思ったんだけど、これだけか。弾を買わせていただく。そのお金が貯まったらね、てかこの人ニンブルって名前なんだ。前作とかにもいたな。お金が貯まればね、この人にね、武器をオーダーメイドしてもらうことができるんだけど、まあ、破格なんでね、この辺は金を貯めないといかん。ギリースーツとかも頼めるみたいだしね。何するにせよ金だ。さて、なんか今エミッションが発生しちゃったりしてるんだけど、お金がほとんどなくなっちゃったんだけど、ガスマスク装備してなかったんで、なんか適当なもの買ってみた。で、このガスマスクがスタミナ回復が遅いっていう欠点がありながらも、外部放射能耐性がかなり高いみたいだから、ここめちゃくちゃ汚染が強かったところだから、この奇妙な光が目撃されている、この光の発生源の探索というのをちょっとやってみようかな。まあ本当にこれで耐性ついてて放射のダメージを全く受けないのかはわからないけど、行ってみよう。で、エミッションはもう収まったって。あれ？あれ？開かねえ。まだ収まってないのかな。あ、開くわ。暗っ。じゃあちょっと。このナンパ船に。Привет, брат. Тут стреляют, придурок. После поговорим. めっちゃ怒られた。なんだよ。船の方向は？向こうか。あ、あれだね。光は放ってるっていうのは知ってるんだ。放射能が強すぎて近づけなかっただけで。とここなんだけど、もうこの水が確か汚染されてたはずで、反対側からあの船に侵入できたはず。めっちゃ暗いな。にしてもライトが全然遠方を照らしてくれない。アノマリーはなさそうな、アノマリーじゃないや、アーティファクトもなさそうだし、あ、アノマリーはある。こっから船に乗るのが危険だから、もうちょっと奥側から行けたはず。
ここで合ってるよね。合ってるね。スタミナ低下が早いな。光は確かに放ってるけど、ライトがついてるだけっていうパターンではないのか。向こうも光放ってるけど、どっから行けるんだっけ。ここかな。よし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 、このパイプを渡っていけたはず。待って、目の前にアノーマリーが。お、いけた。警告にはなってないからとりあえず大丈夫なんだね。で、中入れんのかな。セーブしとこう。わわ、音は不快だけど。あ、何？開かない。あ、こっから入れんのかな。あれ？いけないぞこれ。内側からロックされてるドア。これジャンプじゃいけ。あ、手すり。来た。あ、いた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 。待って、こんなに早くヒビが入るのは嫌だ。奥側はどうなってるんだっけ。あ、はしご。ああ、こっから中に入れちゃうね。ザルな。汚染は強いけど、めっちゃ強いけど、マスクし、あい。あれ、これアノマリー？あ、こっちは戻っちゃうやつか。え、通り抜けるしかないのかな。あ、なんともなかった。あ、アーティファクトだったのか、これ。はい、脱出しよう。ドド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 。音が深いすぎてなんか襲いかかってきたりしないよね。おお、ちょびっくりした。ツナ？誰？あ、聞いてくれ。そのアーティファクトには傷を癒す力がある。ガスのアノマリーに邪魔されたんだ。でもさ、アーティファクト絶対高く売れるよね。っていうか、マスク買っちゃったから今お金ないんだよ。これ俺が手に入れたんだ。ああ、いや、ごめんよ。シュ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 。一緒当たりをつちべざたこえした。いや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 、なるほど。ごめんなさい。僕は今お金、ストイアナメシア、スウォーブラー。イニジョルガシャ、ポニャオ。は？わ、なんとかしたいな、これ。チシチシ、一緒足りよつ тебе за такое с товарищем обращение。やっぱり待ち伏せてんのね。この野郎、これは俺のもんだ。だって今そこにいなかった？気のせい？いて。あ、どこ？
暗くてよく。お？そこか。よし。アーティファクトは守られた。この野郎。そんな汚い手にはね、乗らんよ。なんといってもね、こちらはね、ゲームをセーブすることができるんだからね。で、ちょっとね、汚染ダメージを食らいすぎてんのかもしんない。ここから早く脱出しよう。そうだ、放射能耐性を高くつける薬ブーツ。薬ブーツなかったっけ？薬ブーツ。ないけど、とりあえずカフェインタブレット飲んどこう。で、この死体のアイテムを拾える。全部いただいて、はい。さあさあ帰ろう。これ普通に水渡れたりして、この装備なら。あ、全然渡れるわ。遠回りした意味なかった。アーティファクト。アーティファクト今どこに持ってるんだ？インベントリには表示されてないのかな。あ、これか。極めて珍しい放射性。なんだそれ。はい、持って帰ろう。これ装備しようと思えば装備ができるんだ。できるけど、放射のダメージを食らうとね。で、ちょっと自分自身も結構ダメージを食らったっていうか、今、じわじわと体力が減ってる。あ、放射の治療薬を今切らしてた。軍用医療キットでとりあえず、妥協しよう。あ、黄色になってる。思いのほか受けちゃったみたい。黄色状態は重い病気にかかったようなふらつき、肌のシミなどが顕著に現れる。あ、ひょっとして、なんだろう。この辺りのダメージからは適切に治療を施さないとどんどん症状悪化していくのかな。え、帰ってから考えよう。